はい、皆さんこんにちは、小川仁志です。今日はですね、お悩み行ってみましょう。今ね、生きづらいっていうふうにね、感じてる人がとてもたくさんいるみたいですね。一体なぜなのか。まあもちろんね、コロナ禍だから、まあいろいろ制限されてるとか、あるいはね、まあ競争がね、厳しい時代ですから、ギスギスしてるとかね、まあいろんな背景があるんでしょうけれども、まあ簡単に言うと、そんな中でこう思い通りに生きることができないからだと思うんですよね。生きるっていうのはね、自分と社会をこううまく噛み合わせることだと思うんですよ。で、それが噛み合ってないとね、生きづらさを感じてしまうっていうことなんだと思います。じゃあどうやって噛み合わせるかっていうことになるわけですけれども、そこで参考にしたいのが、17世紀オランダの哲学者スピノザです。実はね、スピノザ自身がね、生きづらさを感じながら生きてきた、そういう哲学者なんですよね。彼の場合はですね、まあ自分のね、考えをこう正直にオープンにしたばっかりに、まあ、自分の属するコミュニティ、ユダヤ教の社会からこう、破門されてしまったりですね、まあ世間からも無神論者扱いされて、まあ、隠れて生きざるを得なかったわけなんですけれども、まあ、そんなスピノザがね、うまく社会とこう噛み合うような生き方、つまり倫理を提示したのが、このエチカというですね、本なんですね。まあ、エチカっていうのはね、ラテン語でこう倫理っていう意味なんですけれども、まあ、英語で言うとエフィックスですよね。じゃあどんな倫理を持てばこう、ね、うまく社会とこう噛み合う形になるのかということなんですけれども、スピノザはですね、まあ、努力すればいいみたいなこと書いてるんですよね。でもその努力っていうここで書かれている語は、決してこの私たちが言うね、まあ、とにかく頑張ればいいみたいな、そんな根性論ではなくてですね、この努力っていう語、もともとこれラテン語のコナトゥスっていう言葉の訳になっているわけですけれども、まあ、努力っていうよりかはね、もともとある状態をこう維持する力みたいな感じなんですよ。もともと私たちはね、社会と噛み合うように生きることができるはずなのに、まあ、それが何らかの原因できてないということなんですよね。まあ、主にそれは外部的な要因によるわけですけれども、それで生きづらさを感じているわけです。ですからね、そこのところをこのコナトゥスの力によって、まあ元に戻せばいいっていうことなんですよね。さあ、どうやってコナトゥスの力を働かせるか。まさかね、お金積むわけにいきませんからね。スピノザはですね、返上すればいいっていうんですね。返上って今これ出てると思いますけれども、ラテン語のアフェクティオの訳なんですけれども、簡単に言うとですね、こう刺激に対して適切に反応することなんですね。それができて初めて人間はですね、うまく自分をこう維持することができる。まあ、その結果社会とこう噛み合った生き方ができるっていうことなんですね。これわかるわ。つまりですね、毎日こういろんなことがありますけど、そのいろんなことがまあ刺激なんですよね。その刺激にちゃんとこう反応していけないと、どんどんこうストレスが溜まっていくわけですよ。で、本来の自分が維持できなくなって、生きづらさを感じるっていうことなんですよね。コナトゥスが機能不全に陥ってる。これがね、生きづらさの正体だったわけですよ。はい、ということでね、このスピノザ哲学をヒントに、私なりにね、コナトゥスをもう一度こう回復させて、生きづらさを解消するための具体的な方法を3つ提示したいと思います。毎日ちょっとね、意識すればできることですので、ぜひね、参考にしてみてください。まず1つ目、ストレスはその都度発散する。ストレスってね、こう溜めるほどね、解消するのが大変になってくるんですよ。まあちょっと我慢しとこう、夏休みにね、思いっきり発散しようって言ってるうちに、もうね、もう南の島で1年ぐらい暮らさないとダメーみたいになっちゃいますから。で、それ無理ですよね。そんな風になる前に、まあ毎日ね、ストレスがちっちゃいうちにこうね、それをこう発散するのは簡単ですから、それやっていけばいいんですよ。1日1回なんか悪いことすればいいんじゃないですか。いや、犯罪はダメですよ。まあね、ちょっとこうお酒飲むとかね、たまにはね、もうサボるとかね、まあ、それぐらいのことですよ。2つ目、可能な限り刺激を避ける。そもそもね、悪い刺激はないに越したことはないですよね。だからできるだけ避けた方がいいんです。私もね、もう疲れてる時はショッキングなニュースとかも見ないようにしてます。多いですもんね、ショッキングなニュースね。あと SNS のネガティブなコメントね、まあ、これもね、なんか自分が成長するから読んだ方がいいっていう人もいるんですけど、それよりね、生きづらくなるのが嫌ですから、読まない。3つ目、自分のせいにしない。まあ、生きづらいのはね、自分のせいじゃないかみたいに思っちゃう人がいるんですけど、
まあ、仮にですよ、自分のまあ性格が変わってるからとか、まあ、自分のせいだったとしましょうよ。でもそれってね、本当に自分のせいなのかどうかってことなんですよね。まあ、これ実はスピノザも言ってるんですけど、まあ、あらゆることがね、実はこういろんな力の影響を受けてて、まあ、自分の性格だって完全に自分のせいとは言えないわけですよね。これ環境のせいでもあるかもしれないし、まあ、そうやってね、生きづらいのは自分のせいじゃないというふうに思えばですね、少しは気が楽になるんじゃないでしょうか。さて、スピノザのね、哲学をヒントに生きづらさを考える、お悩み解消しましたでしょうか。今ね、生きづらさを感じている人本当多いみたいですから、ぜひね、この3つ試してみてください。それでは今日はこの辺で、あなたの人生に哲学を。